ユニホンテレビ。はい、鳥海山機能おもちゃ美術館の佐藤です。本日も館内で遊べるおもちゃをご紹介します。まずはじめにご紹介するおもちゃは、こちらになります。こちらはツミニーという名前のおもちゃになります。カタカナでツミニー、英語でもいいんですけども、こちらの、小さい車がありまして、四角い、積み木がこうありますけども、実はこの中にも、ございます。よいしょ。全部で、6個ありますね。6個とこの枠と車ですけども、どうやって遊ぶかと言いますと、この四角い積み木を、見えますか、ここにすっぽり入ります。こちらを、3個でも4個でも、4個ぐらいでいうとここまでいくんですけども、積み荷なので、これ実はちょっともじってます。車があって荷物を積むんですけども、それが、車に積む荷物、積み荷をもじって積み荷というおもちゃだと思います。はい。でこれどうやって遊ぶかと言いますと、この車を、ここにバックさせます。バックしました。でこの車を今度出してあげます。すると、荷物を積んで出てきます。でこの荷物を一回下ろしてあげて、また空にしてあげて、またバックします。で進むとまた荷物を積んで出てきます。でここの穴からもその何色の積み荷が出てくるか、積み木が出てくるかっていうのも見えますし、これどういった仕組みかと言いますと、このバックした時に、見えますかね、車が下がって積み木をちょっと押し上げるんで、その時に一番後ろまで行くと、出てきた時に今日はこう積み上げてカチッと乗るで出てくる。しっかり後ろまで行ってあげると、ここに引っかかって積み木を引っ張ることができるというおもちゃ。なのでこの引っ張った積み木もまた入れて、また下げてあげて、また出す、入れて出すということで、何回も繰り返して遊ぶことができるおもちゃになってますので、やっぱりお子さん何回も繰り返しできるおもちゃというのはやっぱりすごく好まれると思いますので、お子さんだけに限らず大人の方ももちろん遊んでもらっても大丈夫です。すごくこの作り、すごいいいアイデアだなと思って、本当に何回もできますので、皆さんぜひその、もじっているところも含めて皆さんぜひ遊んでいただければと思います。ツミニーという名前のおもちゃになります。はい、ぜひ皆さんも積んで出して繰り返して遊んでみてください。はい、続けてご紹介するおもちゃは、こちらになります。こちらは虹色木琴という名前のおもちゃになります。木琴ですんで、叩いて音がする、はい、いい音がしますね、はい、音がするおもちゃですけども、虹色木琴という名前の通り、虹だともっとはっきりした色かもしれないですけど、これはちょっと淡い色を使って、しかも自然の塗料を使ってますんで、お子さんが舐めても安心というものになってます。はい。でこれ実はすごく精密に作られてまして、本当の楽器を作るメーカーさんのその調律師さんがしっかり一つ一つ調律して、しっかりした音、正確な音が出るようになっております。ドレミファソラシドですね。でこれ最大の特徴なんですけども、木琴だと普通例えば、この長さによって音が変わったり、木琴も鉄琴もそうだと思うんですけども、この木のもの全て同じ幅でできてます。なかなかないんですけども、どうやってまず音を変えてるかっていうところが、見て分かりますか。ここは高い度ですけども、この溝が浅くなってます。それに対してこちらちょっと深くなってますね。かなり違いますけど、これだとさっきの方だとこれで音が調整されてます。
で、あともう一つこれすごく大きな特徴があって、まあ、通常つながってるものがほぼなんですけども、これは実はバラバラになる、一つ一つの音階をバラバラにして遊ぶ、いや音楽を奏でることができるものになってます。なので例えば、これを、一人1音ずつ持って、あのハンドベルのように並んで、あの音楽を奏でていってもいいのかなと思います。人がいないんでやれませんけども、はい、まあ、これをなんで自由に配置してできますし、例えばわざとこれをいろいろ入れ替えたりして、まあ、横から見ると溝があるんで音分かりますけども、例えばこれは何の音でしょう正解が分からないんですけどちょっと待って、いずれにしてもなかなかそのバラバラにするっていう特徴的なところと、あとは優しい色合い、あとはしっかりした音になってますんで、まあ、皆さん遊んでみていただければと思います。はい、綺麗な音しますんで、ぜひお子さんもそうですし、大人の方もお子さんの前でいい音楽を奏でてもらえればいいかなと思います。私は今日はちょっと遠慮しておきますけども、皆さんぜひやってみてください。虹色木琴という名前のおもちゃになります。ぜひ遊んでみてください。はい、ご紹介したおもちゃの他にも館内にはたくさんおもちゃがありますので、皆さん遊びにお越しください。お待ちしております。